どこまで行っても偽物なんですよ。俺はあれもだから結構俺はほんまもやもやこれは理由がありました。今モノマネ界の風紀が乱れてるんですね。あれ皆さんニュースでご存知かもしれないですけど、橋幸夫さんのね、お葬式アーティストと装ってちょっとこうニュースになっちゃったよね。ああいうことが起きるのはこの2人のせいだと思うんですよ。俺だけじゃない引っ張ってってるねちゃんと。いやさっきも言うてましたけど、社長はそのギャンブルね。ギャンブルはもう身を削ってまでやる必要ないんですよ。確かにね。そこはだからもうなんかアッコさんにそこまでなりきってしまってるから。いやちゃうね。夢を与えなきゃいけない。こんなモノマネ芸人でもこんだけ豪快に稼げるんや、モノマネ芸人になりたいなって思う人が現れるやろ。そこがあかんのよ。その通りだ。まあその通りだ。最高いくらいったの？アッコさんは。いくらいった社長が1日でですか？そん額や。1日で2100万負けました。やばい。それただね、一緒にしたいで見たマイナスかもしれないけども、